などすべての電子機器は機内モードなど電波を発信させているか電波をご注意ください。皆様、ただいまから非常用設備をご案内いたします。客室乗務員をご覧ください。手荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下にお入れください。離陸、着陸の時は座席のリクライニングとテーブルを元の位置にお戻しください。離陸、着陸の際、また座席にお座りの時はシートベルトを緩みのないようしっかりお締めください。外す場合には金具の片方を持ち上げてください。非常口は飛行機の左右両側にあります。お近くの非常口をお確かめください。脱出は乗務員の指示に従ってください。手荷物は一切持たないでください。救命衣は皆様の座席の下にあります。頭からかぶり、両側の金具を留め金にかけて締めてください。前の引き手を強く引くと膨らみます。膨らみが足りないときは両側のゴム管を吹いてください。救命員は脱出の際ドアの近くで膨らませてください。お子様用の救命衣は客室乗務員がお配りします。必要な時はご案内いたします。安全のしおりが座席ポケットにありますのでご覧ください。何かご質問がありましたらお尋ねください。着陸後、客室乗務員がご案内するまで、すべての電子機器は電波を発する状態でのご使用が禁止されています。機内モードなど電波を発しない設定にするか、電源をお切りください。この便は全席禁煙です。通路、化粧室でのタバコは固くお断りいたします。
席でお座りのお子様のベルトも保護者の方が合わせてお確かめください。今日は離陸後、赤内空港までの飛行時間は約45分の予定です。到着までどうぞごゆっくりとお過ごしください。